takeaway 那个 business 那个的东西，就是 business。座り方ですけれども、壁に押されて座るような座り方はもう危ないですので、この壁に沿わない座り方はしないでください。これはこれで終わりですよ。ぶつかりますから。ですから倒れた時にそれを持ってください。座り方、非常にはいいんですけれども、ぶつかったらそれはもう危ない。これ終わりです。ここ終わりです。だからちょっと前。前。そしてもっと。壁がもう一度自分としたらどんどん回るとみんな回るやつです座り座って歩くときに今ちょっとやってください。はい、今ちょっと移動してください。大事大事いい感じ。はいはいはい、こういうことこれが座り技が座っての移動の仕方ですか。今、声で言ったとこれは何？これは何？これはない。もう座り方が大変になりますけれども、大変だな。もう、こんなにどう？ちょっと膝を通すのか、こんな感じですか。彼は足が悪いんですか？じゃあな、立ち上がる膝が大きいな。あなた膝が悪いの？先生が、もうこれ、膝が壊れて、腰が壊れて、足の指が壊れてたら、それはいいですが、最初から、もうやったら、もう、入ってくださいって言われます。一開始、如果、除非是你是腰有不舒服、膝盖有不舒服、或者脚有受伤不舒服的，才一开始就可以盘腿坐，不然一开始如果不振作的话，有很多问题。盘腿可以做什么？他说他在里头什么？他们在里头干什么？也是，也是我们家里头，大概都是。不，一年。一年，一年也是从开始到尾，他都干什么？嗯。それから座った時に座らないときも、ここからそれからスタートしてる方がいます。まずは座る、そして立つ、はこれがいいですね。右でつま先を立てる。一开始你心中是先振作，脚背是着地的，然后要起来之后才会把我是吧你来一起你得我给他七三个姿势，这是做的一个姿势，这个是做的一个姿势，这个是做的一个姿势。然后你呀说说，然后第二步脚在站起来，意大利啊我脚在站起来是吧，坐在这里要坐下来，左脚先跪下去，对，不是往哪里，不是往后，是要稍微有一点我先往自己的身体后面的东西先上，都是你啊，我们今天我过去了，我是你弄回去，后来要哪里弄回去了，屁股要坐在你的脚身上，这是才能你然后最后一步再去发脚后跟，啊，一，要站起来，要站起来，你反过，三百米啊，做到手推上胸，右脚站起来，好。